これこのドンキ中回してて、音は別に悪かったですよ。紙皿。俺らも入れた方がいいの？あ気抜いてたわあいつ。めちゃめちゃ綺麗に見える。来ると思ったでしょ。もうなんか物触るの慎重だよね。うん。物触るときになんかさ、すごい警戒してる。来ると思ったでしょ。2打目いきます。富士山バックでいいよ。おお。ここすげえあんまり行き過ぎるとちょっとやばいね。うわっじゃあ俺これせーの。うわっ